今日が最終日となった札幌まつりの露店が並ぶ中島公園です。浴衣姿の人などで賑わっていましたが、傘が手放せない中での露店巡りとなりました。道内は明日にかけて日本海北部にある低気圧の影響で大気の状態が不安定となっています。明日午後6時までに予想される24時間降水量は日本海側北部やオホーツク海側北部で80ミリとなっています。道東などでは明日にかけて竜巻などの激しい突風や落雷、ひょうの恐れがあり注意が必要です。